新生 YouTuber 研究会のサプリと平野のぞみともしもしめぐりと神谷咲です。のんちゃんに効果音つけてみたー。みち YouTube の映像はですね、効果音と字幕で成り立ってると言っても過言ではないんですよ。なんで今回は逆にのんちゃんのこう映像を撮ってきてて、それの音を消したものに風類と天子と小障子とあとビスの CG をコナンとかの時に CG を足してくれてる青川さん、事前に効果をつけて映像につけてきてもらいました。最後のんちゃんに一番いい効果音をつけたと思う人なるほどね。決めたいと思います。ちょっと寒い感じが天候っぽい。バカにしてる感じがね。じゃあ次ちょっとダサく。なるほど。もう先にダサくって言わないでこれから決まることだからハードルが下がるからね。そうそうそう。では小障子さんの作品どうぞ。ズシャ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 モニュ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 イエーイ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 あーいややめてやめてやめてあいやーすやーあこれどうしたらいいんだろう。まあ小正直クオリティまあそう、ですね。小障子クオリティ。星をっぽくっていいんじゃない？あ、優しい。やったー。優しい。じゃあ私プールイさんの作品おお。どうぞ。甘い。一個チートがあった。私はさきちゃんの夢を見たのか。あ、そうそう面白かった。ね、よちょっかったと一個びっくりします。最後顔川さんの作品どうぞ。決まった。お、早い。じゃあ第1位の発表お願いします。はい。で、るいちゃん。やったさすがだ。ー。ズルしたのに。私もさきちゃんのあの画像好きなんだよ。あ、やったー。強いな。ビリは最後に見た動画かな。以上、のんちゃんに効果音つけてみたでした。バイバーイ。
す